父上、生きておいで。はかりごとよ。お前こそあの世死んだと思うておったがな。巫女様のお力にて死人より帰りました。それよ。はわしはあの巫女の力を流飲を手中にしようと思う。ですが。わかっておる。第一の掟により父が命じる。主を捨てよ。今よりあの巫女はお前の主ではない。巫女様を捨てる。そうじゃ、狼よ。父の言葉に従い巫女を捨てよ。御意。父の言葉に従い巫女を捨てる。それで良いのだな。はい、起きては絶対主よ、巫女を捨てまする。それでこそわしのせがれよ。これで我が波動もこれはこれは物騒なお客人じゃ。だが道元殿のご息女と争うては、今は亡きあのお方に申し訳が立たん。ほう、なかなかどうして。狼よ、そなたに任す。見事打ち破ってみせよ。御意。私はかつて修羅を見ました。あなたの中に同じものがいる。それを切らねばなりません。マイル、セキロよ。お主、愛想はまるでないが、不思議と憎めぬやつじゃった。さあ、
修羅に落ちる前に切ってやろう。再び修羅を切ってやろうとはな。
やれぬか。待たせたの。だがこちらの守備も上々じゃ。しかし老いたりとはいえあの一心に勝るとは。私のせがれじゃの。これで全て我が手の中よ。足名もナイフどももこの国ごと食らうてくれるわ。我武士右近在へ。兵士、民草合わせて死者数千、生き残りはほとんどなし。芦名は戦国最も悲惨な殺戮の舞台となり、その地には後々まで鬼が潜んだという。